いやーすごいなすごいなすごいなって思う時ありますよね。もしくはそう思ってない時もあるかもしれない。それでも相手をよいしょしなければいけない時ってあると思うんですよね、うん、そんな時にはねストレッチに乗せればよいしょしやすいと思うんですよ。普通にねあやっぱそんなすごいと思いますって言えるんだったらいい。でももしかしたら言いづらい時もあるかもしれないじゃないですか。だったらおすすめのストレッチ、今日はちょっとスクワット要素もあるんですよ。いやあなたすごい、先輩すごいっすよ、ほんとすごいっすねすごいなすごいなあすごいなほら相手絶対喜びますからね。こういう風に腕の反動を使うことによって膝のね軽減、負担を軽減させることができるんですよね。普段スクワットのしっかりこう丁寧にやるとちゃんとしたフォームも必要なんですけど、全身を使うことによって全身の筋肉を使うことによって膝への負担を軽減させてるんです。すごいでしょ、このストレッチやってみてから、すごいなって、先輩褒めれば褒めるほどスクワットすごいなって10回やってみてください。そうすればあすごいな、いやすごいですよ、すごいすごいなすごいなすごい、そうしたら相手も喜んでくれるし足もパンパンになりますよ。足腰鍛えてこの後も元気にいきましょう。あすごいな先輩、いやすごいよ、すっげえな先輩